ボフィッシング。プレゼンテッドバイ富士工業。おはようございます。アウトドア&フィッシングパーソナリティ世界を釣ろう代表の工藤英二です。さて今日はですね、なんと初めて芸人さんをお招きしてます。まあ、なんで芸人さんかっていうところなんですけど、もう実はアウトドアに非常に縁が深いということで、本日のゲストは、釣りと魚が大好きという、魚芸人服部さんです。服部さんはですね、1988年に、神奈川県横浜市に生まれて福岡県福岡市で、育ったと。でその後ですね、早稲田大学教育学部を卒業。でアウトドアに関しては、子供の頃から父親に教えられて渓流釣りを楽しんだと。で大学時代にはスキューバーダイビングに熱中したそうです。で一方ですね、服部さんは大学では早稲田寄せ園芸研究会に所属。2010年ですね、在学中から、芸人さんとして活動を始められたということです。で2014年には、通称トト犬と呼ばれてるんですけども、日本魚検定1級に合格。その後テレビイベントの出演、流しライブ活動などなど、それとですね、面白いのは自ら過酷な魚生活を行う、自主企画、釣った魚しか食べないチャレンジとというシリーズ企画にも、取り組まれているということです。そんな服部さんのですね、釣りとの出会いから魚芸人として活躍するようになった、現在までのヒストリーについて今日は、じっくり伺います。お楽しみに。アウトドア&フィッシング。この番組は釣り人の夢を形に富士工業がお送りします。改めまして工藤英二です。本日のゲストをご紹介します。魚芸人服部さんです。おはようございます。おはようございます。大量あそれがもう最初の決まりなんですね。はい、一応こう言っていかないといけないと思いながらあそういうお約束があって、はい、約束があります。急にすみません。いえいえとんでもないです。びっくりしましたけど、はい、思い起こすとね、はい、実は一回お会いしてるという。そうですね、もう結構前ですよね。なんか4年ぐらい、あれ2016年とかだと思います。ああ、そうですね。じゃあほぼ4年ですね。ゴールデンウィークの、はい、まあ、某イベントでね、はい、そこで服部さんのエネルギーあふれる芸を披露いただいて確かに路上でアカペラでめちゃめちゃ声張ってる感じの、ですよね。でなんか今日はちょっとラジオで見えないんですけど、はい、その時ってほぼスポーツ狩りだった髪の毛が、ね、ちょっと可愛い感じの、そうですね、伸びてるというかヘアスタイルもね、はい、なんか生意気に色気づいてるのかもしれないですねまあ30過ぎでやっと30過ぎて落ち着いてきたかもしれないですね。落ち着いてきたとですね、はい、それでですね、一応オープニングでプロフィールを、はい、毎回なんですけどゲストの方ご紹介して、はい、特に釣りと魚に縁が深いというご紹介をしたんですけど、そうですね、はい、釣りに関しては、はい、そもそもの出会いっていうのがお父さん。そうですね、一番最初は父が、山登りが好きで、その中で渓流釣りをやっていたもので、最初は、結構今海キャラをしてますけど、実は山スタートっていうか、はい、山スタート、はい、渓流釣りだったんですね。渓流釣りから始まったんですよ、はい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 、山梨県に祖父母の家がありまして。あ、なるほどなるほど。もう小学校低学年ぐらいの時から父に連れられて、そこでヤマメ、あそこで山梨のアマゴですね、はいはいはい、アマゴとイワナ、はいはいはい、でもまあちっちゃい時はアブラハヤ、高早、うんうん、高早かな、はい、早ばっか釣ってて、ええ、でまあそれが釣りに出会った最初ですね、はいはいはい、なんか今でも実家に帰るとちっちゃい時のお絵かき帳に、はい、アマゴの絵とかいっぱい書いてありますね。あ、それ実家はどちらだった？実家は福岡です。あ、に帰る。じゃあ山梨はそのおじいちゃんおばあちゃんの家があって、でそこで渓流釣りしたりして、はい、福岡の方でも釣りをされてた。してましたね、ええ、まあ、今思えば海でもっとやるべきだったんですけど福岡なんででも向こうでも渓流釣りできるので、はいはいはい、ここでヤマメ釣ってましたね、はいはいはい、セフリっていう山 の,、ええ、その山々に一応渓流ポイントが割とありまして、なるほどなるほど、そこでよくやってましたね、はい、でそこからいろいろこう成長過程の
あの中でのいろんなことがこうアウトドアとの絡みがあると思うんですけど、はい、あの一応ちょっと情報によるとあのお父様が大学教授と、そうなんですよ、ということでなんかやたらとこう家に図鑑がたくさんあったっていうそうですね、ハマってたって話なんですけど、はい、まあ、どんな少年だったんですか。あの、まあ、魚に限らず生き物大好き少年だったので。なるほど、はいはい、あの恐竜とか大好きでした。恐竜も、はいはい、あと昆虫、昆虫ね、はいはい、ティラノサウルス、うん、カブトムシ、はい、アマゴの3本の柱で3本柱で回してました、ずっと。なるほどね。だからもうあの図鑑が好きで、誕生日プレゼントもカブトムシの図鑑買ってっていうぐらい自分から図鑑が好きだったので。父は歴史の教授なんですけども、まあでもなんかそういうマニアックなことにのめり込みやすい家庭だったかもしれないですね。ティラノザウス、カブトムシ、アマゴですね、はい、分かりました。3本柱です。で、まあ、その、まあ、図鑑好きというか生き物好きで、はい、まあ、はまり込みやすいタイプということ で、 そ、 うです、ね、でそれがあのなあれですよね、あの、まあ、大学そ の、 あの早稲田の教育学部ということで、はい、あれなんですけども、あのダイビングサークル、そうですね、スキューバダイビングやってまして、あの高校まで、あの男子校で柔道部という、はいはい、結構硬派なところにいまして、で早稲田大学入ってた時にもうちょっとそういう体育会系は、うん、ちょっと嫌だなって、だな、なんかこうキラキラしたものにという、うん、そこでやっぱ方向転換ですね。方向転換してきて、やっぱりあの、はい、柔道のまま行っちゃうと、そうなんかモテそうがもないとかそういうことでしょうか。そうですね。あの上京してきて浮かれてたんでしょうね。浮かれたんで、で、あの新刊の時にこの写真で、集合写真で水着の子がいっぱいいるから、これはいいじゃないかと思って入ったんですけど、気づけばそのダイビングサークルの合宿でも図鑑ばっか読んでましたね。え、そのキラキラした水着ギャルはどこ行っちゃったんですか。わあ、同じ空間にいたはずなんですけどね。なぜか僕はなんか図鑑ばっかりしましたね。根っこの部分がそうなんですね。そっちにあの、はい、やっぱり目が向いてしまうというか。そうですね。それは何だろう、あの潜って、はい、後に、あ、この魚ってやっぱこれだったとか。そうですね。そういう見方なんですか。はい、まあ、できるだけその知らない魚がいないようにと思って、ダイビング1日合宿だと2本とか、多いと3本潜ったりするんですけども、はいはい、上がってきてからその図鑑を毎回1ページ目から全部見て、はあ、今日スズメ台形で初めて見たやついたなと思ったら、スズメ台のページ全部見て、あ、これだってずっと繰り返して、はい、でノートに全部メモ取ってっていう、あの研究者っていうか勉強してるみたいですよね。そうなんですよ。あの予習と復習があるんですよね。そうですよ。予習してこんな坂入れんじゃないって予想があって、はい、で潜ってみたらもう一回戻ってきて、そうですね、予習復習して戻ってきて、で僕が復習してる間は、うん、あのダイビングを終えた他の同期とかはみんなテニスやってましたね。あの女の子とテニスやってるのに、僕だけ図鑑で見ながらノートつけてるっていう、そのあの周りからすると変わった、そうですね、魚オタクな感じが、はい、ただまあ各学年にそういう子一人はいるので、あの後輩の各代に一人ずつぐらい、あのマナ弟子みたいなやつがいるわけね。あのそういうこう割とマニアックに魚探求するタイプの、はい、するタイプの後輩がいて、その縦のネットワークがそうですね、わけですね、はい、服部組がありましたね。服部組なるほどなるほど。じゃあ寂しくないですよね。そうですね、はいはい、楽しかったです、そうですね、あの時それはそれで楽しかったっていう、楽しかったですね。で、まあそことの、まあ、あ、一方そうですよね、そのお笑いというか、はいはい、その、まあ、芸人は魚芸人服部さんなんで、はい、その芸人、今までの話だとなんていうか、生き物だとか、はい、その釣りだとか魚だとかっていうところのディープな、ね、そうですね、そういう探求心なんですけど、はい、お笑いへの目覚めみたいなのっていうのはどういうところか。これがまた戻ると、男子校の柔道部のところに戻ってきまして、僕は強くなかったんですよ、柔道は全然、はい、勉強は得意だったけど、はい、まあ、その特待生がいっぱいいるような強い柔道部に入ってしまったので、練習もついていけないし、まあ、もちろん勝てないし、勝てないしレギュラーにも入れないしっていうので、はい、まあ、ただ辛いだけだったんですけど、そんな中で、まあ、大会系なので、うんうんうん、あの先輩がよし1年生並んで面白いことやれみたいな感じがあるんですよ。なるほど、ね、まあ、もうみんなそれ嫌でしょうがないんですけど、うん、なぜかそこで僕は妙に、うん、なんかジブリのモノマネとか、はいはい、当時流行ってたエミネムの歌詞をカタカナで一回全部覚えて全部完コピして歌うみたいなことをやって、それでめちゃめちゃ弱いのに
すげえ芸持ってるやつみたいな感じになってあの柔道めちゃめちゃ弱いんだけど、はい、そういう場面だと やたら輝くやつ、そうです、ね、そこ担当みたいになりまし てであの、まあ、男子校のノリで文化祭とか、うん、3年生送る会とかでもう一人でネタやったりとかして、あ、もうすでにそういうこう、まあ、ある意味 舞台の上に立つというか、あ、そうですね、目指したがりだったので、あ、それはもうあったわけですね、はい、なんかさっき言ったダイビングサークル入ると同時にもう一個掛け持ちでお笑いサークル入ってまして、はいはいはい、早稲田予選演芸研究会っていうサークルなんですけども、はいはい、先輩にあのオアシズさんとか、なるほど、あのあとザギースさんとかがいるようなそのサークルに入って、であのそのサークルでは一人コントやってました、ピンで芸。じゃあ割とその頃から一人芸、はい、もう一回も僕これ結構珍しいんですよね、普通ピン芸人の人でも、コンビ解散してやむを得なくピン芸になってそれでピンで売れてくっていうパターンがすごく多いんですけど、多いですよね、僕正式にコンビを組んだことは一回もなくて、はいはいはい、M1 のためにちょっとユニット組もうかとか、あのサークル時代にコンビあぶれちゃった人がその舞台出れないから、うん、じゃあ僕ピンは本筋でやるけどじゃあこっちは一応漫才するみたいな感じのはあったんですけど、正式にはもうずっとピンでカタカナハットリっていう名前でブレないブレずにやってましたね一貫性があってということで、はい、まあ、そういう意味じゃね、自立心が強いというかね、そうですね、画が強いかもしれないですね、はい、あでもね、ラジオなんで、はい、顔があれですけどもお見せできないですけどね、はい、あの人柄の良さそうなね優しい顔なんですよ服部さん、あの5年前に、あの、はい、あ4年前か、はい、多分そう思いましたけど、あ、もちろんその出たがりとかね目立ちがりなんでしょうけども、でもね、あの非常にこう親しみのある感じがいいなっていうのを思ってますですね、ありがとうございます。あのなんだろう、あ、これもあの、まあ、お父様が大学教授って話もあったんですけど、はい、ご自身もあの大学の時にあの教員免許、はい、取りました。これ国語、そうです、魚関係ないんですね、これが国語科の生物でもない、この一貫性のなさは何なんですか。そうですね、これちょっと、あの僕が言うの嫌なことの一つですね、やっぱあの魚じゃないんかいっていうツッコミが入っちゃうという、ね、この、はい、僕のキャラがブレる、まあ、でも文化系だからなかなか魚に寄せるの難しいですもんね。そうですね、魚は趣味として好きだったんですけど、まあ単純に勉強として国語が得意だったのではいはいはい、それで免許取ったんですけども、もうでもなんかやるつもりは特に なかったんですか。そうですね、やっぱちょっと保険として取ったみたいな、やっぱりね、この不安定な、はい、この不安定こんな不安定な仕事ないですからいややっぱその両親にすごい反対されまして、親も安心しますよね、教員免許取ってる、はい、そうですね、あの、はいはい、もうせめて免許だけは絶対にと、あ、もう最初に僕ちらっと言ったんですよね、その高校卒業して、で大学入って東京行くって時にあのお笑いとかやりたいなって時に、もうその時点で何を言ってるんだみたいな感じだったので言えなかったんですよ、ずっと親には。だからまあ教育学部でまあ教育実習も行って、もう教員になるもんだと両親が思った時に、あのそろそろあの採用試験のとか準備しなくていいのかいって言われた時にもう意を決して、ちょっとあの実は芸人になりたくて、そこから毎晩父と母交互に考え直してくれて電話がかかってくるんですよ。でその時に R1 グランプリの予選に出て、アマチュアだけど1回戦突破したらやろうと、でダメならもう諦めようと思ったら通っちゃったんですよね。それもあってまあ芸人になるっていう風に決めて、それからもうその後にまああのお金もなかったから中野の4畳半に住んでまして、でちょっとまあ青臭い話ですけど、壁に絶対売れるって書いて貼ってたんですよいい話ですね。父親がたまに僕の部屋を覗きに来て、必ずそのルに×をつけてないって書き換えて絶対売れないって書き換えて去っていくみたいな去っていくみたいなで僕はまた貼り直すみたいな、貼り直すずっとそういう攻防がありました。はいはい、でもまあおかげさまで最近ちょこちょこあのメディアに出る機会があったりして、あのずっと反対した父親がちょっとずつ理解を Facebook で僕の告知をシェアしてくれるようになってでもたまにかわいいお父さんですねちょっと意地張ってるか分からないですけど、まあ僕は見ませんけどもみたいな感じの一言添えて、その一言余計ですよね。でもシェアして多分見てるんですけど普通に、愛がねありますよね、素直じゃないんですね父がであのまあ、大学時代、在学中からまあ、お笑いの活動はまあ
始まってはいて、そうですね、で、まあ、卒業はするわけですよね、はい、もうなら大学、在学中に最初の事務所入ったので、ソニーミュージックアーティストってところに、なるほど、そういう時代はあったんですね、そうですね、今あのご自身でやられてる、はい、ということですけど、最初2年間、まあ、バイキングさんとか、アキラ 100% さんとかの事務所に、でもまあ本当にいわゆる研究生じゃないですけども、ライブの下の方出てるだけで、ちょっと行き詰まってたのもあって、一人でやるようになりましたね。なるほど、はい、で、あの、まあ、ある最初から魚芸人服部さんって名乗ってたわけじゃなくって、はい、あのお聞きするところによると2014年から、まあ、正式にというか、そうですね、魚芸人服部と、でそこにこうフォーカスしていくっていう、ここのにたどり着く流れってどういう感じなんですか。はい、最初はそれこそ、まあ、普通にピン芸人服部というか正式な名前は服部っていうだけで、うん、大学のお笑いサークルでやってた一人コントとか、うん、一発ギャグメドレーみたいなやつたんですけど、うん、まあ、なかなかプロでは通用しなくてプロでは通用しなくて、はいはいはい、まあ、滑り倒してまして滑り倒して、はい、でその時にさ、まあ、そのダイビングサークルでやってた魚替え歌みたいなやつをやるとそっちの方が反応良かったんですよね、はいはいはい、R1 に最初通ったのがそのネタだったんですよ。なるほどなるほど。でもこっちの方が反応いいのかなと思って、でいろんな歌に乗せた、最初魚だけじゃなかったんですよ、いろんな、なんかマニアックなどうでもいい情報をヒットソングに乗っけて熱唱するっていう芸風だったんですね。はいはい、はい、効率のいい蚊の潰し方をビートギャザーに乗せて歌うとかはいはいはい、それ聞いてると楽しそう。そうですね、それはまあ割とライブで受けよくて、でそっちでやってたんですけど、まあだんだんそのマニアックな情報を歌っていく中で、僕が意図してはなかったんですけど、へーっていう反応が増えてきて、これはこれでいいんじゃないかっていうのもあり、魚、まあ後ほどちょっとやるんですけど、魚の名前の羅列で空耳的に聞こえるっていうネタと、あとその歌に乗せて魚を解説するっていうネタを、まあそのやっていくようになったんですよね、はいはい、でまあこの後ほどまたちょっと、長めに話すと思うんですけど、まあ、チャレンジもやっていって、はいはいはい、そうですね、その魚にシフトしたきっかけは最初にそのチャレンジをいろいろやっていって、はい、1ヶ月間路上ライブやり続けますとか、で毎日ブログでそれ更新していくみたいな、うん、1ヶ月間ひたすら北に向かって歩いてどこまで行けるかみたいなのをやってで東京から青森の大間まで歩いたりとか、うわー、そういうのもやっチャレンジもあるんですね、はい、はいはいはい、その4つ目が、1ヶ月間釣った魚しか食べないってやつだったんですよ、はいはいはい、でその時に、立山で千葉県の立山でそれをやっていて、地元なのでさかなクンさんとお会いできて、でまあそこのあそれが2014年なんですよね、はいはいはい、その後にも頭に魚つけるようになり、はい、芸風も魚一本に一本にと、まあ、もうレジェンドに会えたわけですからさかなクンさん最初お会いした時もネタも見てもらってすごく褒めてくれて、あ、はいはいはい、ただ弟子にしてくださいとお願いしたら、それはギョめんなさいと言われたんですけども、そう、さかなクンは研究者で芸人じゃないという、はい、そうです、ですごく、ね、すごく申し訳なかったです、すごく申し訳なさそうに困惑した感じで、優しいですからね、僕芸人ではないんだよっていうふうにおっしゃってて、はいはいはい、ピュアな方なんできっと、はい、丁寧にお断りされたと思いますけども、はい、でも結構もうネタ見ていただく機会増えましたね、やっぱり魚関係のイベントでお会いすること多いですし、あ、そうかそうか、そこで被ることがあるわけですね、はい、はいはい、そうなんです、そうなんです、で、昨年の年末も水族館関係者と漁師さんとさかなクンさんと僕で忘年会やった時にネタ見てもらって、さかなクンさんのフェイスブックにも載っけてもらったりとか、あ、そういう交流が生まれてるんですね、はい、交流がありますね、はいはいはい、今、なるほどなるほど、はい、それは素晴らしいという感じです、一応日本で2人しかいない本気で頭に魚つけてる大人というのを自負してるのでなるほどね、あ、そっかそっか、頭にね、これね、はい、はいはい、つけてるのはもう本気で仕事としてつけてるの2人しかいないはずなので、なるほどね、はいはいまあ普段だったら、はい、その魚の名前で替え歌という、はい、これ普通ね、僕も前回お会いした時に、はい、スケッチブックでそうですね、魚の絵と名前を見ながらこうリズミカルにこう歌っていただけるんで、はい、ちょっとそこが残念っていうところはあるんですけど絵が伝わらないですね、絵がね、結構ね難しい名前の魚もあるんですよこれがねなんですけど、いくつかそのね喋ってるだけでイメージが湧かないんでご披露いただけると僕も嬉しいなっていう、はい、やってみましょうか、
ちょっと今回、工藤さんからリクエスト何曲か、はい、あのネタがあってもいいですか。あの YouTube のね、僕あの最初短いんですけど、ウルトラソウルがですね秀逸だなと思ってはい、ね、見えないけどスケッチブックをこう広げて、はい、これないと僕も調子出ないのでだと思ったんで、あえてね、はい、あの事前に予告をお願いして、はいはい、では、歌いたいと思います、はい、魚の名前でウルトラソウル。座ったものですよ、立ってもどっちもいいですけど。あ、まあ、座ったものは大丈夫です。あ、大丈夫、はい、魚の名前でウルトラソウル、はい。どちざめあまだいだてはぜあでやこわかさぎぶだいおめはたゆうぜんえつでつはまぎぎしゅもくざめごまうつぼまごちめだいめだいゆうめかさごはしろほてはそめわけやこわけぼのおちょすくつべらほしいのえそわかながしらすいひとおみはぜつきちょうくじめはなたつうみたなのさいありがとうございますあの分からない名前もただ出たと思うんですけど最後はソイです。ソイです、はい。このネタも素晴らしいですね、まあ、日本中あちこち行ってやってるので、前に東北でこのネタやったところですね、東北のちょっと年配の方から、最後ソイって言ってたけどこの辺じゃスイって言うから帰らさいって言われました、はい、なるほどね、はい、やっぱ地域地域で違いがあるという、ね、そうですね。もうちょっとやりますか。そうですね、もう一個ぐらいお願いできると嬉しいなっていうことです。これやるのすごい久しぶりなんですよ、なんか、はい、結構昔にやってたやつなので、今回ちょっとこれが見たいというのをいただいたので、夏祭り、あ、これね、いいんですよ。君がいた夏は遠い夢の中、これは魚だけじゃなくていろんな海の生き物、ね、生き物の海の生き物という括りで歌いたいと思います、はい、聞いてください。木原板屋がいこもりざめいるか毛ガニキツネベラウミガメあわびたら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 ありがとうございます。いやいや素晴らしいです。途中の太鼓のとこタラを連呼するというなんかあのリクエストもこれこの歌あの気に入っちゃったんで、はい、お願いしたんですけど、あの本当はね、再生回数っていうあの数字で言うとあの小さな恋の歌が一番180万回以上っていうことで、はい、YouTube で180万再生の、Twitter で13万リツイートということでね、2019年の6月16日のリツイート数日本一だったらしいですなるほどなるほど、その日一番伸びたツイートということで、これはぜひ YouTube でね、はい、チェックいただければと思いますけども、はい、ということでそろそろですね、はい、もりもりで楽しかったんですけど、お時間ということで、はい、続きはまた来週、はい、お願いしたいと思います、本日は魚芸人服部さんに来ていただきました。ありがとうございました。ありがとうございました。ここでリスナープレゼントのお知らせです。アウトドア&フィッシングや富士工業のロゴのオリジナルステッカーシートと富士タックルプラスノートをセットで毎週3名様にプレゼントいたします。 K-MIX 公式サイトの番組表にあるアウトドア&フィッシングのメッセージフォームから住所、氏名、電話番号を明記の上、オリジナルのステッカーシートとノート希望と書いて送ってください。その時にですね、番組の感想なども書いていただけると嬉しいです。皆様からのご応募お待ちしております。さて来週もアウトドアや釣りの楽しみを皆さんと共有したいと思います。それではまた来週、パーソナリティは工藤英二でした。アウトドア&フィッシング、この番組は釣り人の夢を形に富士工業がお送りしました。